たか来たか。うわー、こっからまた行くわ。あ、大丈夫か。あ、いたいたいた。あ、本当に入れちゃったよ。今のは70あったな、多分。70あるかもしれない。うん。来た。お。お。うん。今見えないですよ。やばいやばい。歯で切れちゃうかな。うわ、見えない。あ、お、やばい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 。こっち寄せますか。どこだ。あ、待て待て。よっしゃー。よっしゃー。すごいすごい。撮影会撮影会。あそこ行きますか。でかいでかい。かっこいい。自分のネットで入れますか。このままルアーつけたままにします。あ、全然どうぞ。何でもしてください。いただこう。大丈夫大丈よかった。ありがとう。夫。お。よし、いける。でかい。さっきよりでかい。無理しない無理しない。これは難しい。ああ、やばい。どこだ。うわ、でかいわこれ。やばいやばい。よっしゃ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 。見ちゃった。これはいい場所がないか。うわ、でけえ。で60いったかな。すげえ。うわ、苦手な川だって言って試行錯誤してる。ああ、やばいやばいやばい。
危ねえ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 、やばいやばいやべえ、やばいやばいやばい、これはやばいわ、逃がしたら。待って、これさっきよりでかいわ。うん、やばいの。写真撮ったら帰っちゃいそうだな、暴れて。カメラさんがはい、よいしょ。やっぱ60ないんだ。ああ、57か。57。60アップクオリティだね。いい顔。ありがとうございます。来た。マジマジマジ。あ、俺が行くか。これは絶対取らないと。どこ行った、どこ行った、どこ行った、あっち行った。よいしょー。どっち行ったらいい。とりあえずちょっとすいません、俺もいただいていいですか。可愛いサイズなのに。いい可愛いサイズなのに。いい、私らしいサイズだ。まだ来ますね。これで調子について。ああ、いい。いい感じよ。ああ、すごい。おお、来た来た来た、よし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 。でかい。でかいで、さっきよりはでかい。あ、よいしょー。いただきます。大丈夫大丈夫。普通こんなにもたもたしないですよね。いいね。すごい。
はい、ありがとう。よいしょ。よいしょ。はい。あ、ごめんね。ごめんよ、ごめんよ。はい。はい。